はい、今回はモンキーレンチの選び方ですねについてお話ししていきたいと思います。モンキーレンチ、こういう風にこの調整できるものですね。ここの開口口をアジャスタブルレンチとかそういった名称で言ったりします。こいつの選び方なんですけど、こちらストレートさんのもので、こちらがバーコーさんのものですね。でこちらがノンブランドのその辺のホームセンターで買ったものですねについてお話ししていきたいと思います。モンキーの選び方なんですけど、自分見るときはここですね。ここの上の噛み具合ですか、ここのガタとか噛み具合、あとここの調整の部分がスムーズに回ってくれるかどうかっていう点を考慮して購入してます。でここのガタの見方なんですけど、紙ですね。紙、薄い紙ペラですか、こいつを挟んであげるんですね。この時に落ちないかどうか、こういったところを見てますね。これ安いやつなんですけど、買う時にこういう風に挟んで見て買いましたんで、その辺のガタはないですね。バーコーさんのものも紙挟んであげて、こうですね、落ちないんですよ。こういった感じでここのガタっていうか噛み具合ですか、見て購入してますね。ここのスムーズに回るかどうかは実際に回していただいて確かめてあげればわかると思いますね。あとちょっと前回も何かの動画で紹介したんですけど、回す方向ですね。これ普通のやつとこれバーコーさんのやつなんですけど、ちょっと首の角度が違うんですね。見ていただくと分かるんですけど、バーコーさんの方がまっすぐに近いですね、このグリップからしますと。で安いやつはちょっと斜めになってると思うんですけど、基本こういったタイプですか、斜めになってるものはこちら、こういう風に回すように作られてます。っていうのは、こっちでかけますとこの上に調整のここの部分ですね、ダイレクトに力がかかってしまって壊れてしまうっていう話なんですよ。でこちらのバーコーさんのものは、ここが平行に近いし、ここが強いんですね、この調整の部分が。なんでどちらにかけても問題ないですよっていうものですね。なんで車とかよくいじる方は、こっちで回したい時って出てくると思うんですよ、この振り幅の問題で、このグリップの部分のですね。なんでこのバーコーさんのものを選んであげるのがいいかなと思うんですけど、この格安品は1000円以下で買えるんですけど、このバーコーさんのやつって確か3000円以上はすると思うんですよね。でモンキーレンチで日本のもので有名なのはエビさんで出してるモンキーレンチとか有名なんですけど、そういった程度のグレードのものを買うんでしたら、バーコーのを買うのと大した値段変わらないので、そういった面でバーコーさんの選んであげるのもいいのかなと思いますね。なんせ掴む力も強いんで、バーコーさんのものは本当いいと思いますね。ちょっと変わりだね、これも前回も紹介したんですけど、パイプレンチ兼用のモンキーレンチですね。この調整錠を外してあげて反対にしてあげることで、このパイプレンチにもなりますよっていうものが、ストレートっていう工具屋に売ってますね。2000円ぐらいだったかちょっと値段忘れちゃったんですけど、で購入できます。バーコーさんでも同じようなモデルあるんですけど、そんな使わないだろうっていうことでこのストレートさんのやつ購入したんですけど、実際ほんと使わないですね。こういった感じで簡単なんですけど、
モンキーレンチ買う時の、自分なりの見方というか買い方というかでした。ご視聴ありがとうございました。